皆さんこんにちは。レッツハドルのヒデボーです。江ノ島相模原ライズのシャツと帽子、つけておりますけれども、先日ですね、フィフスダウンチャレンジさんと、コラボして江ノ島相模原ライズエレコンコムファイナルの、試合を見に行ってきました。そちらの動画も今上げてるか、編集中かっていうタイミングだと思うので、そちらを見ていただけたらと思うんですけど、いや本当にね、久しぶりになんかサンズのスタッフ以外で現場で観戦をしたんですけど、やっぱり楽しいですね。もうほんまにこう距離感の近さとかエキスポはやっぱりあるので、でもういろんな、作戦会議とかの様子も伝わってくるっていうのはめっちゃいいですよね。でそしてまあ小野スキンさんが解説してくれるんですよね。ディフェンス目線でこれ非常に攻めにくい守り方してるっていうのをね、このディフェンスの選手の動きとかを見たりとかフォーメーションで、判断されて、やっぱり小野スキンさんの解説ディフェンス分かりやすいなっていうのを感じましたね。まあそして藤橋さんは面白いポイントを、見つけるのがさすがっていうところで、エキスポって今ね、掲示板が電光のやつが壊れちゃってるんですよね。それを早く直せっていう声ももちろんあると思うんですけど、もうそこの頑張って、掲示板のタッチダウン取った時とかは数字の7を、スタッフが探してる様子なんかを頑張ってる様子っていうので、今週のサットフェルドやって言って取っておられたりしてましたけど、まあ、そういうなんか X リーグ観戦もやっぱりこう配信じゃ見えないところですよね。現場に行くと配信じゃ見えないそういうところが見えたりとか、選手とかコーチたちの熱気、声伝わってくるものがあったり、観客席の皆さんの、熱が伝わってきたりとか、そしてチアの皆さんのパフォーマンス、応援っていうところとか、もう本当にいろいろ見どころが、たくさんあって、まあ、実際に、この距離感で感じられるのがいいなっていうのを改めて、観戦に行って感じました。まあ、試合のもね、すごい熱い試合が続いてたんですけど、大詰めに、もうなってきて、X1 スーパーも残り3試合と。というところでなってきたので、ネクストハドル、ウィーク5、スーパーの方もね、ついてきました。行ってみたいと思います。紹介はヒデボーによる独断の偏見による情報が含まれています。協会や連盟、各チームとは関係なく、個人的にしているものなので、その点ご留意ください。ということで、ネクストハドル、X1 スーパー編、ウィーク5なんですけれども、この、野島相模原ライズと、東京ガスクリエイターズの1勝3敗同士の、対戦を取り上げたいと思います。まあ、これ非常に迷ってですね、4勝0敗同士の、全勝対決っていうのも、ウィーク5はあって、パナソニックとオービックの試合も面白いなと思ったんですけど、まあ、この2チームはおそらくプレーオフは間違いないだろうというところの前哨戦としての注目というところだと思うんですけど、やっぱりシーズンをかけてというところで言うと、4枠目ですね、プレーオフに進出できるかどうかという争いで言うと、この野島と東京ガスの試合は、まあ、実質、この4位ということをかけた、戦いになるんじゃないかなというところで思ったので、この試合を取り上げたいと思います。10月30日土曜日13時、相模原祇園スタジアムでキックオフということで、シーズンで唯一の野島相模原ライズのホームゲームになります。もともとこの試合はオール三菱ライオンズと、野島がやる予定だったんですけど、ちょっと試合の対戦の予定が変わってですね、野島と東京ガスの試合になっています。まあ、この2チーム過去をたどると、2019年は東京ガスクリエイターズが接戦をものにして勝ったというような展開だったんですが、2018年は31対11、まあ、春のパルボールトーナメントでしたけど、野島が勝っていたというようなところで、まあ、ちょっと戦力も、2019年からもですね、お互いだいぶ変わっているので、参考にはならないかもしれないんですけど、過去はこんな戦績でした。注目ポイントというところで、結構まあいろいろね、注目どころばっかりあるんですけど、やっぱりこの似た戦力の、チーム同士の戦いというところで言うと、やっぱり先制点って大事だと思うんですよね。野島相模原ライズも前節エレコムに勝ったんですけど、やっぱり先にタッチダウンを取ったっていうのは、非常にチームを勢いづけるという意味でも大きかったのかなというところで思っています。そして東京ガスの方もですね、やっぱりオービック相手に非常にいい形で戦ったとはいえですね、最初にフィールドゴールのチャンスで、キックを入れれなかった、まあブロックされたんですけど、
あそこで入れてたらみたいなところもあったし、まあ、一方の野島の方もですよね、オービック相手にすごいいいところまで行って先制できなかったっていうところがあったので、お互いやっぱり先制点っていうところをこだわっていくというところ、試合の序盤大事になるかなと思っています。試合優位に進められるかどうかかかってますね。そして、お互いディフェンスとても強くてですね、ターンオーバーを奪う力を持っているんですよね。というところなので、まあ、本来ですとあのオフェンスがビッグプレー取ってしっかり守ってっていうのが、フットボールのセオリーかなと思うんですけど、この2チームの場合はどこかのタイミングでやっぱりターンオーバーを奪う、あるいはサックをするというようなところで、ディフェンスが生み出すビッグプレーによってオフェンスに機会が回ってくる。でそしてそのオフェンスが、3アンドアウトに終わらずにしっかり前に前に進んでいく、ドライブするということをしていくことによって、リズムですよね、そして時間を消費する、こういったことを、していくことによって、接戦を制することができるのかなというところで思っています。やっぱりお互い派手なオフェンスっていうところがね、外国人クォーターバックもいますし、思われるところだと思うんですけど、それよりも確実にドライブをしていくというところポイントかなと思います。まあそういう意味でいけば、野島の方がランプレーの強さ、持ってますし、スクリーン、パスとかですね、多様な、ブロッキングによる、攻撃を持っているので有利かなと、思う一方で、東京ガスの方は一発ですよね。ロングパスで一発を、取ってしまうと、この写真で写ってるナムディアグード選手はじめですね、強力なレシーバー陣とエヴァンス選手によるホットラインで一発があると思うので、まあ、あの気が抜けないというところでお互い試合が進んでいくんじゃないかなと思います。注目選手です。まずですね、野島相模原ライズは X リーグに出現した進撃の巨人、ディフェンスライン91番マイク・スコット・ジュニア選手ですね。オクラホマ州立大学出身ということで、身長がなんと196センチ、そして体重が110キロということで、もう超絶巨人ですよね。マイク・スコット・ジュニア選手、あの今シーズンですね、登録、されるのが、エレコム戦が初めてだったんですよ。で、僕初めてだから生で見た試合でこのマイク・スコット・ジュニア選手いたんですけど、でかいですね。でかくて、そしてパワーがあるんじゃないかと、オフェンスラインをゴリゴリゴリと、押し込んでいって、クォーターバックを狙っていくというようなプレーが見られたので、まあ、あのパスでのプレッシャーですよね。やっぱり東京ガスはどうしてもパスが多いスタイルだと思うので、そこのところもそうですし、あとは東京ガスクォーターバックのエヴァン選手、自分でもって割と走ってくることもあるので、そこでこのマイク・スコット・ジュニア選手がいかにですねラインをコントロールしてタックルを、しに行くのかっていうところにも注目ですよね。ちょっとね、あの威圧感というかですね、やっぱりフィールドの中での存在感というのが、この選手が出てきて思ったので、どんなプレー見せてくれるのか楽しみですね。まあ、オクラホマ州立大学時代は、正直スペシャルチームが中心でっていうことだったんですけど、それでも、2年間で 4.5 サックを、上げていたりとか、するところもあるので、まあ、あの日本では大活躍これから見せてくれるような選手になってくるのかなというところで注目したいと思います。まさに進撃の巨人が出現しました。一方の東京ガスクリエイターズはオフェンスで、愛されるクソガキ、イダテンレシーブ、ワイドレシーバー26番、林博次選手ですね。こちらを取り上げています。まあ、あの、ちょっと、紹介の仕方が悪意あるんじゃないか、ヒデボーというような声があるかもしれないんですけど、そういうことではなくて、東京ガスさんのホームページの方でですね、愛称みたいな、各選手の愛称が載ってるんですけど、そこでクソガキっていう風に、呼ばれてると書かれていたので、あえて取り上げさせていただきました。まあ、この写真を見ていただいての通り、若々しいお顔で、ここの写真だけを見たら可愛らしい方かなって皆さん思われるかもしれないですけど、もうプレーを見るともういっぱいビッグプレーをね生み出す選手なんですよね。で身長もですね、169センチで77キロということで、まあ、かなり小柄な、タイプの選手ではあるんですけど、もう試合ではですね存在感としては大きくて、何が上手いかっていうと、こうフィールドの内側というか、中央のところから走り込んでくる、右サイドから中央行って左へっていうことのスピードがめちゃくちゃ速いんですよね。
そのスピードを生かしてインサイド、そしてアウトサイドで、積極的にレシーブができる選手ですし、短いヤード取ってから走るっていうスクリーンのようなプレーも得意、それからナムディアグード選手が相手のディフェンスバックを引きつけてこの林選手がロングパスをキャッチするというシーンもオビク戦ではあって、41ヤードのロングパスをキャッチしたっていうシーンも、しかもサードダウンの23ヤードとかやったかな、そんなシチュエーションからロングパスをキャッチしたというような選手もあったので、本当にこのスピード打点っていうところを生かしたレシービングをたくさん見せてくれる選手かなと思いますし、日本大学時代からですね、エースレシーバーとして、活躍されていて、もうそういったところでも愛されるクソガキというところも注目してみたいと思います。本当にこの進撃の巨人と、愛されるクソガキっていうことで、なんかもうそこのミスマッチ感もすごいあるんですけど、この、お互いのですよね、本当にオフェンスディフェンスでキーマンがね、ちょっとここに取り上げてないでもたくさんいるので、ちょっとそこも注目してもらえたらと思ってます。過去の動画とか見てもらっても、野島の方では、例えば和製キークリ、田中良樹選手とか、あるいはタックルマシマシ増山純喜選手とか、そういったようなディフェンスラインラインバッカーでやっぱり注目選手も多いですし、それから、東京ガスの方で言うと、前回取り上げた破壊神カオル選手、吉田カオル選手とか、そういうお互いのね、プレッシャーがどれかけれるのか、そしてレッドであんま取り上げられてないですけど、オフェンスラインの選手ですね、お互い、どれぐらい、クォーターバックを守れるのかっていうことで変わってくると思います。特に野島の方はランブロッキングとかも、得意なところもあるので、このランプレーっていうところでのオフェンスラインの力、東京ガスは正直ランがなかなか厳しいところが今あると思うんですけど、そこのお互いの戦いっていうところで、得意な、自分たちの得意なスタイルをどこまで活かせるのかっていうところを、このキーマンの選手たちを中心に、見ていただけたらいいのかなと思います。得点勝敗予想です。今言ったようにですね、ディフェンスお互い強いからでもロースコアになるんじゃないかというような声が聞こえてくるんですけど、あえてですね、僕はハイスコアリングな33対27というところを、ちょっと攻めて予想してみたいと思います。なかなかちょっとこの攻めの予想は実は当たってないんですけど、そろそろね来るんじゃないかなと、思ってます。というのはやっぱり一つですね、ロングパスとかが決まると一気にですね、そこのリズムみたいなものがお互いに持っていける力ありますし、ライズの方なんてもうランプレーでですね、ビッグゲイン、前節もありましたけど生み出せたり、スクリーンパスから一気にタッチダウンに持っていけるような力もあるので、意外とですね、得点が入るときはどんどんどんと積み上がるんじゃないかなというところで思っています。で、東京ガスの方はちょっと予想するのは、追う展開になってロングパスをドーンと決めて、追いすがろうというところであると思うんですけど、僕の予想で野島が先制点を取ってしっかり得点を重ねて、ちょっとだけ引き離してですね、点差的にも最後はもうランでじっくり時間を使って、あとは最後ディフェンスが最後の最後で守るっていうような展開で、ワンポゼッション差で野島相模原ライズ勝利かなというところで予想しています。皆さんの予想どうでしょうか。ぜひコメント欄とかにもこの試合だけじゃなくていろんな試合の予想も書いてもらえたら嬉しいです。その他の試合の予定です。オール三菱ライオンズがね、久しぶりに、ついにですね、登場するというところで、しばらくコロナの影響で通常事態だったんですけど、富士通スタジアム川崎での、10月30日のゲームでようやく試合が見れるということで楽しみですね。今季不調の IBM との試合なので、ちょっとオール三菱も2年ぶりの試合ではありますけれども、期待ができるんじゃないかなと思ってます。勝った方がようやく一勝できるというようなオール三菱と IBM の試合ですね。で、そして、これも注目なんですけど、10月31日日曜日は淀港さくらスタジアムに、新しくリニューアルされた、長井の、スタジアムですけど、ここで初めてアメフトの試合が、行われるというところで2試合組まれています。3強が出てきますね。富士通フロンティアズでエレコム神戸ファイニーズということで、正直ちょっと今シーズンエレコムも接戦で全て落としてきたり引き分けになっているというところで苦しい中の富士通なので、相当しんどい試合になるんじゃないかとは思うんですけど、ちょっとどういった形でね、これから巻き返せるかというのを見たいと思います。一方の富士通は
前節も大量得点、盤石というところなので、まあ、今後プレーオフを見据えた、戦い方として、控えの選手も含めてどのような、ビッグプレーを見せてくれるのか楽しみです。まあ、そしてあの4勝0敗同士のオービックパナソニックということなんですけど、パナソニックのランオフェンスですよね。これをいかにオービックが止めていくのか。まあ、オービックね、相手の、強み、ストロングポイントとなるような、部分をしっかり消すディフェンスということもこれまで、してきているので、パナソニックの得意なランを、しっかり崩すことができれば、この試合でも、かなり優位に立つんじゃないかなと思います。で一方の、パナソニックのディフェンスもですね、ビッグプレーで、ターンオーバーから得点、あるいはスペシャルチームでパントブロックから得点というようなシーンもたくさんあるので、スペシャルチームのところでもパナソニックたくさん注目できるのかなと思います。詳しい、本当にオール三菱ライオンズ待ってました。お帰りなさいっていうところで試合楽しみにしたいと思います。まあ、なかなかね、ちょっと書いてはいるけれども、厳しいやろなと思ってはいるんですけど、一応、全勝すればですね、4位に入るんですよね。オール三菱はここから自力で、全勝すれば4位に入るので、プレーオフっていうことも可能性としてまだあるんですよね。4試合辞退した中でもまだ可能性としてあるっていうゲームなので、ぜひ、いいゲームを見せてもらいたいなと思います。小田箱もおそらく三堂選手ですかね。感覚で活躍された三堂選手がおそらく出てくると思うので、このあたりも注目ですね。X リーグ TV でもぜひ、ご覧ください。ぜひ試合会場なんか行ったら、あのグッズなんかもね、買うと結構テンションが上がるので、ぜひぜひ皆さんも、あの試合会場でフットボールを、可能な方は楽しんでいただいて、厳しい方は X リーグ TV でぜひ見てもらえたらと思います。いやー、楽しみですね。はい、ということで今日も、チャンネル登録やいいねを、していただけると嬉しいです。本日もありがとうございました。